皆さんおはようございます。なにわの日々ロックです。いつもありがとうございます。さて本日はですね、バシタ来店でかの有名な大阪市内にありますお店に向かってるんですけども、今日がですね4月の26日で、大阪は緊急事態宣言が発令されている状態なんですけれども、お昼13時オープンというわけでお店に向かっております。はい、前日ですね、周年やったんですよ。で周年で、自分の元にも DM 届けてくれたりお店さんからしてもらってたんですけど、急遽ねやっぱ緊急事態宣言ということもあって入場方法とかを、変更なさったんですね。でそれによって結構Twitter とかでね、若干ねプチ炎上みたいななってる状態ではあったんですけども、でもねお店さんも本当苦渋の決断の連続でこうなってると思いますし、でもしかしたらね軍団対策も若干あったんかなって自分は勝手な予測をしてましてね、やっぱりね激アツの日なんで遠くから来たりとかその日しか来ない人もいっぱい来てたと思うんですけど、で普段常連さんたちに還元しなくちゃいけないっていう風に思ってはいるお店だと思ってるんで、もしかして1日ずらして今日の方が暑いんじゃないかという予測を立ててるんですよ。昨日は昨日で暑かったんですが、今日のこの13時オープンの方がもしかしたら期待できるんじゃないかなと、そんな風に思っております。でパチンコはね前回の動画でもゲンさんで爆出ししたり、やってるんで今日はパチンコよりスロットの方をやっていきたいと思います。ただお店的には B 花かスーパーサッカーってとこなんですけど、やっぱりねB 花は3台しかないですし、入っても5かなと思ってますので、それやったらワンチャンスーパーサの構成って積もれたら頑張って分回したいなと。はい、そんなわけで今日も今日とてバーサスというわけで行ってきたいと思います。おっす。はい、そんなわけでですね、先着順で今日も入場を決めてたということで104番ゲットできまして、で100番までは12時45分集合、それ以降は12時50分集合など、密を避けるための工夫、っていうのがお店さんから感じられましたね。賛否両論ね、急に入場方法を変えたとかねいろいろと言われてますけども、それやったらそれでね柔軟に対応していくのも、いいんじゃないかなと私は思います。はい、そんなわけで12時50分まではちょっと昼飯でも食べて英気を養い戦いに挑みたいと思います。おっす。もうスロット狙いなんで、まずは台確保してからゲンさんの釘などを見て回りたいと思います。ああ全然開いてますね。全然選びたいもんないですね。多分2日間定設定と思えるのでこいつにしたいと思います。今日がねもし割と本気なんであればこの2日間低設定挙動のこいつ何かしらいじると思うんでこいつに行きたいと思います。おっす。ゲンさんのね釘をちょっと、ちょっと開いてますね。メリハリ効いてる感じでやってるみたいですね。ゲンさんの釘は見たところによると、ちょっとね誰も着席してないんでやばいかもしれないんですけど、とりあえず打ってみます。やばかったらもうガチなんでやめようと思います。それではよろしくお願いします。おっす。
という気圧です。あーマジか。頑張りたいと思います。結構暑いですね。体感6、7割ぐらいです。まあまあ暑いんちゃう？イエーイ。フェリーでしたね。ビッグで頼む。この1リールで規定されたこの絶望感すごいです。やっとビッグです。
だどうだ。ありゃわからんで、わからんで、実践終了です。お疲れ様でした。設定とか何も分かんないですけどね。ただやっぱり可動が悪いんですよね。クロスってことは座らないってことは、まあやっぱ信用ないんでしょうね、基本的に。でまあ自分家にバーサスあるじゃないですか。あれでやっぱり売ってるとね、スイカがね、まあオカルトですよ、オカルトなんやけど、スイカがねやっぱりね50分の1前後を推移するんですよ、56って。なんでかわからんけどね。メーカーのね公表値は62、3分の1ぐらいかな、そうやねんけど、なんか56に設定をすると50分の1前後ぐらいで落ちてくれるんですけど、さっきの台は、80分の1ぐらいなんですよね。まあそらね、全然まだ2000ゲーム程度しか回してないんで何もわからないですけど、やっぱりねちょっとね、ジャグラーの状態見てもね、10の10とか10の11とか、8の8とか、なんかそんなんじゃなくて、7の2とかね、あビッグ7のレギュラー2とかね、ビッグ11のレギュラー3とかね、まだ全然時間経ってへんからわからないですけど、なんかそんな感じでね1500枚とかあってもちょっと違うじゃないですか。なんか A タイプやっぱ弱いですね。まあ不景気なんやねって思いますわ。でまあゲンさんのパチンコのね台も稼働はしてるんですけどね、あれ語れへん台やからね、そもそもが。せやから多分ベース19とかそんぐらいと思うんですよね。でメリハリで22ある台とかちょこちょこ入ってるみたいな、そんな感じちゃうかなと思うんですよ今日は。まあ後ろからねチラッと見た感じですけどね、へそが結構メリハリ効いてたんで、まあでもですね、ちょっとバシタ来店しても最近すごく弱かったじゃないですか。でまあ昨日周年で、まあ、ぶっこ抜きとの噂ですけど、昨日周年で自分が打ってたバーサスも一応データ上は高設定っぽい感じですけど、実際中身は知らないんで、せやからまあまあでも多分高設定かな。昨日周年のね自分のバーサスが友達が打ってて中身もついてきてて高設定だっていう確信があればね、もしかしたらまだ粘るかもしれないですけど、いや粘らんかな。何せ当たらないんでね、静かやし、オカルトやけどね、オカルトやけど、ほんまにもうボーナス無抽選ゾーンでしたね。まあしかし最近はほんとね、バシタ来店しようがしまいが、世の中不景気なんだなと感じざるを得ない
状態、状況ですね。家からそんな遠いお店じゃないんですけど、ちょっとしばらく混んでもいいかなっていうふうに正直思います。はい、ねえ、本当は全ツッパー行きたいと気持ちはまあ若干あるんですけど、今日はあの4月26日で朝から支払い回ってね、なんやかんやで11万ぐらい消えてるんで、やっぱ朝からね、ああいう大きなお金を動かす日っていうのはちょっとね、どうしてもね、投資しにくいメンタルになっちゃうんで、まあ、そういう時はもう粘ってもしゃあないから、もう誰が何を言おうが今がやめ時かなと思います。はい、まあそんなわけでまた次回頑張りますんで、皆さんのコメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではお疲れ様でした。ありがとうございました。